おい、下見てみろ。なんだありゃ。足元気ぃつけろ。落っこちないでよノクト。お前こそな。しっかり敵を見極めて、もっとはい。ノクト、うまいことやるじゃねえか。余裕で相手ができそうだな。だな。そうだ。行こうぜ。おう。油断するとやられるぞ。決まりだ。無駄だ。とどめだ。どうする？下に降りるしかなさそうだけど。行くしかねえだろ。ノクト！あれ！なんだよ。見て！こっち来るっぽいし！おい、逃げろ。離せ。無理！そうか。狙われているな。あれは無理でしょう。ああ、旋回してやがる。やばそうだな。さあ、どうするよ。では倒して食おう。こんな。大丈夫？悪いな。イグニス、指示。集合しろ。され、すまない。
そりゃこれだ。いや、エグリス指示。集合しろ。はいよ。何ちょっと安心してんだよ。ロクト、ここからなら脱出できそうだぜ。本当だ。道が続いてる。一旦撤退して出直すのもありだぞ。エグリス仕切り直しだ。気ぃつけろよ。大丈夫？悪いな。おりゃあれエグリス指示。集合しろ。おやあれ、ノクト今やられてた。お前は何も見てない。はい見てない。まずい。軍師が前に出過ぎたか。すまなかった。何やってんだ俺。これで大ピンチってやつ。受けてみろ。手抜いたら終わるな。よし。いい流れだった。今思ったけど、俺らってさ、キングスナイそうか。どうしたの？新しいレシピを思いついたぞ。へえ楽しみだな。